今日は勉強の雑談やね。何の話が聞きたいかな。じゃあ金融系の話で聞きたいんですけど、楽天銀行が上場するじゃないですか。この動画を作成している時点ではまだしてないけど、明日か明後日上場するらしいね。投資に興味を持ち始めた私としては、楽天グループって実際どうなのかなって思うわけですよ。気にしている人多いやろね。ここ数年は楽天のニュースも多かったしね。そうなんですよ。ちょうど携帯も買い替えたいし、楽天モバイルのことも気になるんです。私は楽天の株主じゃないから浅い知識しかないけど、それでもいいなら話そうかな。全然いいです。私よりは詳しいはずなので。まず結論としては、2023年と2024年が楽天にとっての峠になるね。ということは今が一番やばい時期ってことですよね。そうやと思うよ。2023年から2024年、つまりは今年から来年にかけて潰れるかどうかが決まるって感じやと思う。それほどやばいのか。でも確かに過去最高の赤字を出したって何度もニュースになってましたもんね。原因は完全に楽天モバイルなんよね。今ドコモと KDDI とソフトバンクが大手三大キャリアやんか。そうですね。ちなみに私は KDDI 系の UQ モバイルを使っています。その三大キャリアで日本のモバイル市場が寡占状態になってて、料金が高止まりしてるんよね。ですね。格安 SIM 以外だと毎月6000円くらいかかってるらしいですね。そうやね。アホらしい固定費やけど、それくらいかかってるんよ。そこに風穴を開けるために楽天モバイルができた。実際のところは、楽天は楽天経済圏に多くの人を流入させて、かつ楽天モバイルでの決済をさせたいのよ。なるほど。クレカも EC も携帯も銀行も証券も全部楽天グループ内でお金を使ってほしいわけですね。そういうことやね。他にも保険とかインターネット、テレビやスポーツなども全部楽天で使ってほしいんよ。だからこそスマホのキャリア事業に乗り出したわけですね。今の時代スマホで全部やりますもんね。その通り。でもスマホのキャリア事業は電波が命だから、その電波を飛ばすための基地局が必要なんよ。その基地局を全国に網羅的に設備するのに1兆円以上のお金がかかるんよね。その結果楽天グループは大赤字なんよ。なるほど、ちょっと分かってきました。でも楽天っていっぱいお金持ってるイメージですけどね。ネット銀行も1位だし、キャッシュ自体は十分に持ってるよ。でも楽天銀行や楽天証券のお金は法的に他の事業には絶対に使っちゃいけないのよ。あ、確かにそうだ。楽天のお金じゃなくて預金者や投資家のお金ですもんね。そうやね。だからこそ楽天は社債を発行したり、株式で資金調達をしたり、銀行からお金を借りたりして今までやってきたんよ。あれ？ということは楽天銀行とか楽天証券の上場ってまさかそういうことですか？その通りよ。楽天モバイルの設備投資のための資金を自分の子会社の株式を売り払うことでなんとか賄おうとしてるんよ。なるほど。でもそれって悪いことじゃないですよね。いやいや、めちゃくちゃ危ないことよ。だって楽天グループの利益を生み出しているのは銀行と証券なんやから、言うてしまえば自分のグループの中核サービスの所有権を他人に売り払っているってことよ。それはやばい。未来の利益を他人に売り払ってでも楽天モバイルに命をかけてるってことか。かなり危険な賭けだとは思うけどね。しかも足元を見られているから、楽天銀行の株価なんてめっちゃ安く買い叩かれてる。え、じゃあ思った通りの資金調達ができてないってことですか？目標金額の 70% 程度しか資金調達できてないと思うよ。全然お金が足りないはず。その上で今の時点でも非金融事業だけで1兆7000億円の借金があるから、その返済期限がどんどんやってくる。それってかなり危ないってことですよね。大丈夫なのかな？時価総額が1兆円超えているような企業では通常やらないレベルの危ない橋を渡っとる感じやね。一歩間違うと楽天経済圏が崩壊するし、グループ全体として将来の利益の多くを捨てることになる。そうですよね。楽天銀行と楽天証券、楽天カードなどの主要な子会社の株式を売ったら儲けがなくなりますもんね。そこまでしてでも楽天モバイルを推し進めたいのかもしれんね。実際スマホ事業がうまくいくと楽天経済圏は急拡大する。でも失敗したら本当に終わりですよね。完全に終わるよ。でもここまでやっちゃうともう後戻りはできんのよね。楽天モバイルを売りたくても買い手がいない。なんで買い手がいないんですか？すでにかなりの設備投資は終わってますよね。目標の 85% 以上はすでにアンテナ設置済みやけど、まだ 15% 残っているし、設備の維持費も莫大やからね。なるほど。それだけの財務基盤がある会社は確かに限られてますね。それに
すでに3大キャリアが強固な基盤を築いていて、日本人のスマホ保有率もほぼ上限で、拡大の可能性も低いからね。人口はこれから減少の一途をたどりますもんね。市場は縮小するから誰も買いたがらないのか。仮にプラチナバンドというつながりやすい電波帯を総務省から与えられたとしても、楽天モバイルが急拡大するかはわからんのよ。それはどうしてですか？楽天ってつながりにくいから人気がないだけだと思ってました。つながりやすくなるとしても、主に首都圏や大都市の人たちなんよね。地方の人たちがつながりやすくなるのはまだ先の話やと思う。それに仮につながりやすくなったとしても、楽天の魅力ってデータ通信料の上限なしプランが3000円くらいになる点やろ。そうですね。あとは楽天ポイントがつくっていうくらいですかね。それって競争優位性が保ちづらい要素なんよね。ドコモや au が値段を下げて、かつ d ポイントとかをつけ始めたら競争できなくなる。そっか、ソフトバンクとかも LINE を買収しているから、 LINE ペイもあるし、ヤフーショッピングのポイントもありますもんね。そういうことなんよ。考えることはみんな一緒だから、結局は苛烈な競争状態になる。競争が激しくなると、最後に生き残るのは財務基盤が盤石な会社だけ、つまりはドコモと au になる。ソフトバンクも危ないんですね。そういえばソフトバンクって借金が凄まじいって言ってましたね。そうよ。ソフトバンクグループは自己資本比率 20% しかないし、楽天は 4% しかない。めちゃ低いですね。楽天に関しては 96% が他人のお金なんですね。銀行をやってるからある程度は仕方ないけど、それにしてもやばい水準やと思うよ。ただ楽天がもし2024年くらいまでにほとんどの設備投資を終わらせて顧客を大量に獲得できたら、話は変わってくる。お、やっといい話ですね。待ってました。設備投資がちゃんと終わって、プラチナバンドも手に入れて、本格的に高品質の通信事業を営めるなら顧客は増えるはず。顧客が増えると楽天経済圏に取り込まれる人も増える。その結果、楽天グループ全体の利益も一気に増える。なるほど。それを見越して三木谷さんは今必死で耐え忍んでいるわけか。でもその段階までキャッシュが持つのかっていう論点があって、むしろそれが一番危険視されてるんよ。キャッシュがないから楽天銀行と楽天証券という最強の子会社を売ってるんよ。そういうことか。じゃあ設備投資が完了して、いざ利益を得られるようになっても、その何割かを他人に持っていかれるわけか。そういうことやね。子会社の持ち分比率が下がると、その分利益を他人に持っていかれるから、楽天経済圏の恩恵を受けられなくなる。かなり危険な賭けだっていうのがやっと分かった気がします。自分の体を切り売りしている感じですね。せっかくたくさんのお金を得られるようになっても、手も足もない状態では楽しめないのさ。株式投資って奥が深いんですね。なんか白熊先生の凄さがほんの少しだけ分かった気がします。いや、今回話した内容ってめちゃくちゃ浅い知識やから、楽天に投資を検討しているならもっと深く調べんといかんよ。起死回生の策があるからこそ三木谷さんは頑張っているかもしれんしね。白熊先生から見て、楽天って投資対象になりえますか？全然なりえるよ。私の中で起死回生の策が見つかったら全力で買うと思う。でも今はまだ見つかってないな。6割か7割くらい負け戦だと思っているから、まだ買えないね。白熊先生の投資スタイルは7割勝てる勝負しかしないですもんね。そうやね。7割勝てるという確信に近いものがないと1000万円以上の投資はしない主義やね。楽天は巨額の横領の問題もあるし、他にもたくさん問題を抱えているから、まだ調査が必要やと思ってる。潰れはしないですよね。そこが心配です。あと2年くらいは潰れることはないと思うよ。最終手段として子会社を売り払ってしまえば存続はできるから。それはもう実質的には潰れているのと同じじゃないですか。そうやね。でも株価がゼロになることはない。多分これからも500円から800円の間を行ったり来たりすると思うよ。悩ましい。株式投資、思っていた以上に難しいですね。私が10年以上やってもまだ正解がわからんのやから、そりゃ難しいよ。だからこそ日々精進するんよ。どこまでのリスクなら取れるか、自分が納得できるまで考えて投資するかどうかを決めないといけない。ということで、最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録をよろしくお願いいたします。次回の動画も近日中に配信いたします。それでは次回またお会いしましょう。